国波打ち際のソウル様。ばっかなのにはしゃぎすぎんなよ。まあこの海水浴場故郷に似てるらしいし、テンション上がるのもわかるけどよ。マコトーももっと元気いっぱいで行くさ。ほら魔法も早く早く。はいはい、チート待ってーな。アーサーは真ん中、隣にガウェインやね。ランスロットはアーサーの後ろにしとこか。よしよし、みんな可愛らしいな。魔法魔法王国避暑地の完成度すえ。姫さん、準備は終わったか？せっかく休暇で海に来たんだ、思いっきり楽しもうぜ。走るさ、泳ぐさ、踊るさ。マコトハンもカオリハンも辛抱たまらんって感じやね。当たり前だろ、こんな綺麗な海で休暇なんてめったにあることじゃねえぜ。その通りさ、体のうずうずが止まらないよ。それじゃあマコトはん、カオリはん、行きましょうか。おうよ。ああ、真夏の魔法魔法王国、波打ち際のソウル様。なんくるないさ。ちょっと動かんといてな。何やってんだ姫さん、こいつを紐みたいなもんで縛り上げて。まことはん、人聞きの悪い表現をせんでもらえます？これは紐やのうてメジャーです。体の寸法を測ってんのか。ってことはまた服でも仕立てるのか。この夏の暑い日にマメだね。まあそんなところやね。こういうことに暑いも寒いも関係ありまへんや。でも気をつけろよ、姫さんの作る服はすげえ出来はいいんだけど、そのフリフリだからな。ヒラヒラしてるの可愛らしいやないの。せやのにマコトハンちっとも来てくれへんのやもん。いけずやわ。うんうん、
いや、だって私にはああいうの似合わないしさ。はっ！いや、ダメだ！そういうのは、そうだ、ユイにでも見せてもらえ。ええやないの、マコトはん。来て見せてーな。王子はんも見たい言うてはるよ。やめろって姫さん、脱がそうとすんな。お前は向こう向いてろ。海に行きたいさ。おお、びっくりした。なんかうなってると思ったらいきなりどうした香り。もう我慢できないさ。外を見てよ、ティーダも輝いてるのに部屋の中でゴロゴロしてるなんてもったいないよ。最近は室内の警備仕事も多かったし、香織はんにはストレスためさせてしもたかもな。海で思いっきり泳ぎたいさ。浜辺を走り回りたいさ。どこでもそこでも踊りたいさ。いや、最後のはいつもやってるだろ。ほんなら行きましょか。え？え？実はね、そろそろみんなも疲れてるやろ思って、旅行にでも行こう思ってたんよ。マジかよ姫さん、すげえサプライズじゃねえか。魔法大好きさ。それにあの子たちもたまにはお外の風を浴びんとな。あの子たち？日差しに当たりすぎんよ。パラソルをさしてと。よし、これでええね。久しぶりのお出かけでみんな気持ちよさそうや。風も気持ちええし、海水浴日和やね。まさかギルドハウスにあったぬいぐるみを全部持ってくる羽目になるとは。いい準備運動になったよ。なあ姫さん、なんでわざわざぬいぐるみを持ってくる必要があったんだ。まことはん、この子たちも仲間なんやから。仲間外れはいけませんよ。魔法はぬいぐるみたちを大切にしてるからね。仲間がいっぱい、にぎやかで楽しいさ。姫さんがぬいぐるみを大切にしてるのは知ってるよ。まあ確かに海辺にこうやって並んでるのを見ると可愛いよな。まことはんにもこの愛らしさが伝わったようで何よりやわ。そりゃ私だって可愛いのが嫌いなわけじゃねえしよ。マコトはギルドの中でも結構ぬいぐるみを可愛がってるよね。ああ、言うなっての香り。そういや仲間といえばよ、霞のやつ、姫さんが用意してくれた旅行だってのに。私は遠慮するよ。海に本を持っていくと傷んでしまうからね。なんて言いやがって。まあまあ、一緒に来られんかったのは残念やけど、かすみはんがカオンの留守を守ってくれるんやったらうちらも安心して羽を伸ばせるやろ。まあそりゃそうだけどよ。あ、何言ってんだ、違うっての。それにほら見てみ、泳ぐよ。早っ、
つもう海に飛び込んでやがる。なあ、思いっきり楽しんだもんの勝ちだっせ。まあそうだよね。にしても姫さん、よくこんなとこ知ってたな。マルジェン海岸とはだいぶ違う雰囲気だよな、この海。香織はんの故郷の話よう聞かされてたやろ。少しでも楽しんでもらうために似た感じの場所を探してたんよ。王子はんに褒めてもらえると嬉しいな。ついでにもっと褒めてくれてもええんよ。今日のうちらの水着どうやろか。ほら、まことはんも耳を立てて感想を待ってはりますよ。何言い出してんだ姫さん。っていうかチロチロこっち見んな。やめろよなそういうの。さすがは王子はん、飾らへん言葉が心地ええわ。ん、どうしたさ。マコトもマホも顔が赤いさ。それより君も来るさ、一緒に泳ぐさ。あ、どういう見方してんだよ。王子はんも男の子やね。嬉しいけど少し恥ずかしいわ。ん、どうしたさ。マコトもマホも顔が赤いさ。それより君も来るさ、一緒に泳ぐさ。え、まだ泳ぐのに慣れてない。そっか、君は記憶喪失だったね。でも大丈夫さ、私がついてるよ。ほら、海は怖いものじゃないさ。体の力を抜いていれば沈まないさ。じゃあ手を離すよ。はい。おい、カオリ沈んでる。そいつ沈んでるぞ。あらら、私に捕まるさ。ん、慌てない慌てない、リラックスするさ。落ち着いてきた。じゃあそろそろ手の力を緩めてほしいかな。水着が外れちゃいそうさ。気にしなくていいよ。急ぎすぎた私が悪かったさ。力を抜いてリラックスリラックスよ。みんな、そろそろお腹も空いてきたやろ。一旦浜辺に戻ってお昼ご飯にせえへん。いいよいいよ、怖かったよね。好きなだけ捕まってていいさ。でも手の位置は少しだけずらしてくれると嬉しいさ。みんな、そろそろお腹も空いてきたやろ。一旦浜辺に戻ってお昼ご飯にせえへん。あ、そうだな。ここにゴーヤーがあったら最高なんだけどね。そう言うと思って弁当に入れといたよ。まあゴーヤーっぽいもの炒めだけどな。マコトが作ったものなら何でも大好物だよ。ったく、うまいことばっか言いやがって。あれ、姫さんどうした、急に立ち止まって。魔法どうかしたさ。どうして、姫さんどうしたんだよ。おい、これはどういうこと。パラソルも刺してあるし、場所は間違ってないよね。目を離してたのは確かだけど、あれだけの数だぜ。でもどこにも見当たらないさ。みんな、ぬいぐるみのみんな、どこに行ってしもうた。
浜辺の端から端まで走ってきたけど、ぬいぐるみは見当たらなかったさ。泥棒ってのも考えにくいよな。私らの荷物は無事だったし、何よりあれだけの数のぬいぐるみを盗むのは目立ちすぎる。ぬいぐるみが自分から動き出してどっか行っちまったって方がまだありえそうだぜ。自分から、みんなうちのこと嫌いになってしもたんやろうか。まこと、ごめん姫さん、そういうつもりじゃなかったんだ。そもそもあれだけ大切にされてたのに、ぬいぐるみたちが嫌いになるわけねえだろ。いや、変よ。自分たちで出て行ったならきっと戻ってきてくれはりますって。それよりお昼にしましょう。せっかくの休暇なんやから、のんびりせなあかんよ。魔法姫さん。王子はん、でも、あ、そういえば泳いでる時近くに漁村が見えたさ。そこになら手がかりがあるかもね。霞ならこういう時まずは聞き込みからだって言うんだろうな。まこと、香織はん、ええんですの？ありがとう、ありがとうな、みんな。気にすんなって。そうと決まればまずは腹ごしらえだ。サンドイッチとか手づかみで食えるし、とにかく腹に入れとこうぜ。そういえばお腹ペコペコだったよ。お腹いっぱいになったら調査の開始さ。へえ、こんなところに漁村があったんだな。なんだか賑やかだね。お祭りでもやってるのかな。踊りなら任せるさ。お祭りにしては耳がひりつきますな。嫌な感じがします。あの男に聞いてみようぜ。なあ、あんたちょっといいか。なんだ人か、脅かさないでくれよ。なんだよ、いきなりビビりやがって。そんなに怖いか私。まことは怖くないよ、元気を出すさ。いきなり話しかけてごめんやで。なんや、村が騒がしいみたいやけど、なんかありました？買ってたんだよ。あ？あ、なんだって？マジムンが出たんだよ。マジムン？聞いたことのない名前やね。なんかの動物やろか。違うさ。知ってるよ。こんなところで故郷の言葉を聞くとは思わなかったさ。香織はんの故郷の言葉なんやね。確かに変わった響きやわ。姫さんも大概だけどな。で、そのマジムンってどういう意味なんだ？マジムンは私の故郷では悪霊、妖怪を指す言葉だね。へえ、知ってる奴がいるなんて偶然だな。この漁村はもともと遠い海の向こうにある国から移住してきた人たちが作ったんだ。マジムンってのはそこで伝わってた言葉らしいんだが。それはきっと私の故郷だね。故郷の話が聞けるなんてなんだか嬉しいさ。嬉しくないだろ。ああ、悪霊や妖怪だぞ。ってことはつまり。そうさ、さっきマジムンが出て村人が何人かやられちまった。やられちまったってどういうことだよ。
マジムーは魂を奪うって言われてるわけさ。言い伝えはいろいろあるけど、股の下をくぐられると魂を奪われるっていうのが有名でさ。魂を。本当に命を奪われたわけじゃないが、マジムに襲われた奴は無気力になって動けなくなっちまうんだ。実際襲われた奴らはみんな寝たきり状態さ。確かに、それは魂が奪われてるみたいよね。ん？マコト、どうしたさ？急に内股になってるよ。いつもみたいに大股で歩くさ。何のことだ？私はいつもこんな感じだぜ。私だって女の子だしな。は、はあ？そんなわけねえだろ。そんな言い伝えでビビる私じゃねえよ。とにかく私は怖がってねえからな。ん？何やってんだお前、体をかがめて。なんで私の方に。どういう意味だおい。まるでいつもの私が可愛くないみたいじゃねえか。あ、いや可愛くなりたいわけじゃねえけどよ。とにかく私は怖がってねえからな。ん？何やってんだお前、体をかがめて。なんで私の方に。なるほど、肩車をすれば股の下はくぐられないね。君は頭がいいさ。ええー、なあ、まことはん。王子はん、次はうちも頼んでええやろか。いやいやいや、そういう問題じゃねえから。さっさと下ろせ、足で締めるぞ。にぎやかだな、あんたら。こっちも少し落ち着いてきたよ。心の支えになったんやったらよかったどす。うちのギルドは仲がええのが自慢やからな。それでずいぶん脱線してしもたけど、そのマジムーンいうんはどんな姿をしてはりますん？うちらも今ちょっと大事な用があるんやけど、ガオンとして困ってる人は見過ごせへんからな。教えといてもらえるやろか。ああ、俺もさっき偶然ふわふわと浮かんでるところを見たんだが、あれはどう見てもぬいぐるみの姿をしていたよ。なあおい、やっぱり。偶然であってほしいけど、そうはいかない感じだね。みんな悪い子になってしもたんやろか。おい姫さん、まだそうと決まったわけじゃないだろ。人の魂を奪うやなんて絶対許されへん。みんなが本当にそんなことをしてるなら、うちは信じる。そうだぜ姫さん、いなくなったあいつらが関係してようがしてまいが、あたしらが信じないでどうするんだ。そうだよ、君はいいこと言うね。それに大丈夫さ。私の故郷では大切にされた者には良い魂が宿るって言われてるさ。それなら絶対魔法のぬいぐるみが悪い子になるわけないよ。だよな、毎日毎日話しかけたりブラッシングしたり、あれだけ大切にされてたら悪いことなんてできるもんじゃないぜ。ありがとう香織はん。王子はんに、マコトはんも。そうやね、みんなのこと
うちが信じてあげなね。おっと、そろそろ目撃証言があった場所だぜ。毒よ、海に来たってのに水着で森に入る羽目になるとはな。漁師さんが襲われたのがこの辺りらしいから仕方ないさ。それよりゴーヤーどこかに生えてないかな。似てるとはいえ故郷そのものじゃねえんだから難しいだろう。見ろよ、あるのは木と草とぬいぐるみくらいだぜ。おう、今そこに…って、やめろ、持ってくんな気持ち悪い。って、そうじゃねえだろ。なんか今、おかしなこと言ったよな、私。マーサ、間違いね、姫さんのぬいぐるみだ。おいおい、本当に浮かんでやがるぞ。アーサ、うちの声が聞こえる？おい、気をつけろ姫さん。ぬいぐるみ、いや、アーサを包んでるあの黒いオーラ、嫌な感じがする。最悪、本当に魂を奪われちまうかもしれねえぞ。襲ってきやがったか。ナイスだ、そのまま姫さんを頼む。でもどうすっかな、姫さんのぬいぐるみなんて私には攻撃できねえぞ。大丈夫さ、カオリハ。大丈夫大丈夫、こういう時はこうするさ。わっ、わっ、いきなり大声出すなよ。朝から黒いものが抜けていきはった。私はいつも元気いっぱいさ。今何をしたんだ？私には大声を出したようにしか見えなかったけど。その通りよ。私の故郷ではね、びっくりしたりするとまぶいが落ちるって言われてるんさ。まぶいって魂のことやろか。そうそう、くしゃみしたりすると口からすっぽ抜けたりね。恐ろしい故郷だな、おい。てかそれでなんとかなるのかよ。はい、アーサー、孫のところにお帰りさ。アーサー、お帰り。カオリハン、感謝します。おじはんもかばってくれてありがとうな。大丈夫？魂は奪われてへん？おいおい姫さん、心臓の音を聞いても無駄だろ。近い、近づきすぎだ。お前も遠慮とかしろよ。どこ？でもやっぱり何かが取り付いてやがったんだな。カオリハンが大声を出したとき、朝からヘビみたいなもんが抜け出していくんが見えましたな。マジムンはいろいろな姿形で伝わってるさ。ヘビはその中でも代表的なものだね。じゃあみんなはあのマジムンに
状況的に見て間違いないだろうな。まいったな、姫さんのぬいぐるみめちゃくちゃ多いよな。あれだけの数を相手にすんのかよ。でも目標がはっきりしたのはいいことさ。あとは突き進むだけよ。そうやね、香織はんの言う通りやわ。みんな待っとってね、うちが必ず助け出すから。ここからは二手に分かれてってことでよろしおす？もちろん大丈夫さ。ああ、対処法が分かった以上、数が数だし、分かれて動いた方が効率的だろうな。王子はん、まことはんのことをよろしゅうな。ほんま、王子はんは頼りになるわ。いやいや、どっちかってと守ってやるのは私の方だろ。そりゃこいつだって頼りになるところはあるけどよ。それじゃあまた後で。日が暮れる前に浜辺で合流な。おら、何言っちゃってんの。そういうのはユイに言ってやれよ。まこと顔真っ赤さ。それじゃあまた後で。日が暮れる前に浜辺で合流な。二人とも道草食わないように気をつけるさ。そっちの方が心配だよ。ったく、ほら行こうぜ。あたしらは漁村の奥、漁船を止めてある桟橋の方だ。見た感じ特に異常はないの。そっちはどうだ。その様子じゃこっちと同じみたいだな。仕方ね、闇雲に動き回っても意味ねえし、少し待ってみるか。お、どうした、座れよ。なんだよ、緊張してんのか。大丈夫だよ、何が出てきても私が守ってやるって。おやおや、こんなところにカップルかい。か、違うっての。いきなり誰だよ。なに、見知らぬ若いもんがいたからね。漁船に悪さでもする気かと思って見に来たのさ。あー、そうか、そりゃ悪かったな、ばあちゃん。確かに怪しいよな。でも誤解だ、あたしらはカオン。わかっとるわかっとる、私も若いカップルの逢瀬を邪魔するほど野暮じゃないさ。だから違うって言ってんだろ。お前も誤解を解こうとしろよ。おおう、そこまで距離を離せとは言ってね。冗談じゃよ。だが気をつけなされよ、この辺りには魔事務が出るからの。なんで誤解を深めようとする。そういうのは、あ、もういい。冗談じゃよ。だが気をつけなされよ、この辺りには魔事務が出るからの。ばあちゃんも知ってんのか。気をつけるも何も、あたしらはその魔事務を探しに来たんだよ。ほう、肝試しというわけでもなさそうだね。なあばあちゃん、知ってんなら教えてほしいんだけどよ、魔事務ってのは何なんだ。私も見たことあるわけじゃないから村に伝わる話になるけどね。それで構わねえ、
今は少しでも情報が欲しいんだ。マジムーンは悪霊や妖怪、恐ろしいもの、怖いものを指す言葉でね。それはいろいろな姿で現れると言われておる。香りの言ってた通りだな。それでなんでそいつらは魂を奪うんだ？目的は何なんだよ。さてね、ただ一つわかるのは、マジムンが良い魂に惹かれるってことさ。良い魂に？じゃあもしかして最初にぬいぐるみが狙われたのは。とにかくイチャイチャするのもほどほどにするんだよ。マジムンに狙われてしまうでな。それはもういいっての！結局ぬいぐるみ探しの手がかりはなしだったな。ばあちゃんもぬいぐるみは見てないって言ってたし、これからどうすっかな。そろそろ日も傾いてきたし、一旦姫さんたちと合流するか。おい、どうしたんだよ、キョトンとした顔して。あれ、ありゃ姫さんのランスロットとガウェインじゃねえか。ん？なんだよ、私がぬいぐるみの名前覚えてちゃ悪いかよ。なんだその優しげな顔は。変な誤解してんじゃねえぞ。ってそんなことしてる場合じゃねえ。行くぞ。よう、ランスロットにガウェイン。姫さんが心配してたぜ。驚かせればいいんだよな。行くぜ。ち、2体同時かよ。しかも早い。近づけさせねえってか。おい、私から離れるなよ。やっぱ少し離れろ。水着が緩んで。しまった、近づかれて。なんだこれ、私の中に何か入ってくる。力が抜ける。やべえ、これが魂を奪われるってことか。お前は逃げろ。お前何を、なんでそんな近づいて。近いって。やめろよ、こういうのは。収まれ収まれ、私の胸の鼓動。ていうか私今水着だぞ。こんなに近づいたらいろいろ伝わっちまうじゃねえか。何考えてんだこいつ。え、なんで顔近づけて。嘘だよな、まさか本当に。ごめんユイ。ランスロットとガウェインが解放された。私も体が楽に。なんでだ。ああ、なるほど、つまりさっきのは私を助けるために。それで私は見事に驚かされて、マジムーンも飛び出してったと、そういうわけだな。なるほどなるほどな。お前ちょっと耳貸せ。
そっちはどうだった？こっちはハズレだったさ。そっか。こっちは2体取り返せたけど、まだまだだな。こっからもう暗くなるし、今日はこの辺で一晩明かすさ。さっき探すついでに、薪やらなんやら集めておいたよ。あ、気が利いてるじゃねえか、香織。つうか、あの漁村に止めてもらってもよかったんじゃねえか？その辺は魔法の指示だよ。もしかしたら、ぬいぐるみたちが帰ってくるかもしれないからね。そっか。ま、海辺でキャンプってのも夏っぽくていいよな。で、その姫さんはどうしたんだ？姿が見えねえけど。ちょっと海でも眺めてくるってさ。朝抱いて向こうの方に行ったよ。変に落ち込んでねえといいけどな。君君、ちょっと頼んでもいいかな。魔法のこと励ましてやってくれないかな。大切なものをなくすのは心が痛いからね。君ならきっと痛いのを和らげてくれるさ。私がそうだからね。じゃあ、真帆のことよろしくさ。さすが君さ。何にも言わなくても分かってくれるなんて、男前だね。惚れ惚れするさ。じゃあ、真帆のことよろしくさ。私らはキャンプの準備をしてるからよ。もうすぐ暗くなっちまうから、それまでには戻ってこいよ。あ、オージハン、呼びに来てくれた？ごめんな。面倒なことに巻き込んでもうて。ランスロットにガウェイン、連れ戻してくれたんやね。ありがとう。うちね、落ち込んでるわけやないんよ。ただちょっと、いろいろ考えてしまうんよ。香織はんが言うてたやろ？大切にしてきたもんには、良い魂が宿るって。それなら、やっぱり、うちの思いが足りんかったんやないかって。うちは、みんなとお話ししたり、お世話したり、大切にしてきたつもりやけど、それは、みんなには、ちゃんと届いてなかったんやないかなって。だってそうやろ？良い魂が宿ってくれてるなら、悪い悪霊、マジムンに取り憑かれたりせえへんやんな。今まで、うちがやってきたことは、全部。え？王子は？なんでやろう。いろいろ考えて、あんなに不安やったのに。王子はんに頭撫でられたら、ぐるぐるしてたうちの頭の中、心地いい風が吹いたみたいやわ。締め付けられて、ズキズキしてた胸の中も、あったこうて、やんわりしていくな。ありがとうな。やっぱり、王子はんは、うちの、大切な、王子様やね。夕日が綺麗やわ。日が海に沈むんは、物悲しいけど、隣に王子はんがおるだけで、寂しくはないね。これはこれは、思ったより、
賑やかになってきはりましたな。周りを完全に囲まれてしもうてる。ひ、ふ、み、数えんでもよさそうどすな。いなくなったみんな、ここにおりますわ。みんな、うちの声が聞こえてる？悪いことはしたらあかんよ。うちの思いが届くなら、マジムンなんかに負けへんで、戻ってきなはれ！姫さん！まこと？かおりはん、来てくれたん？戻るのが遅いと思って心配して来てみりゃ、ナイスタイミングだったみたいだな。お祭りみたいに賑やかになってるね。踊りたくなってくるさ。それはこいつらをどうにかした後だ。来るぞ、香織。分かってるさ。まことは、香織は。飯の準備はできてるぜ。さっさと仲間を取り戻して休暇の続きだ。まだまだ遊び足りないよ。みんな一緒に泳いで走って踊りまくるさ。行こうぜ、姫さん。行くよ、魔法。うちは仲間を持ちましたわ。毎日大切に手入れしてるの見てるからな。綺麗なままで助け出すさ。ほんま、みんなええ子や。うちも手伝わんと。王子はん、アーサーたちを頼めるやろか。ありがとうな。魔法、そっち行ったよ。王子は危ないです。今の動きは変やな。急に王子はの方に行きはった。じゃあマジムンが狙ってるんは。なるほどな。暗くなってきて、このままじゃ不利になるばかりや。どうにかせんとあかんね。みんなに休暇をって計画した旅行やのに、うちが助けられてばっかりや。みんなとの夏の思い出全然作られてへん。カオンのギルドマスターとしてこんなんじゃあかんよね。王子はん、預けたばかりで申し訳ないんやけど、アーサーたちを返してもらえるやろか。こうするんよ。おい、姫さん、何一人で飛び出してんだ。魔法、危ないよ。この子たちが欲しいんやろ。ならこっ
に。間に合わないさ。みんな、うちの思い届いてるやろ。良い魂が宿ってるんやったら、どうかお願いや。なんか様子が変だぞ。あ、ぬいぐるみたちの動きが止まってるさ。ランスロット、カウェイン、アーサー、ランスロットたちが浮かんで、おい、どうなってんだよ。あいつらはもう解放されたはずだろ。まるで魔法を守ってるみたいさ。聞こえてるよ、みんなの思い。みんなもうちを大切やと思ってくれるんやね。おい見ろ、他のぬいぐるみたちからマジムンが抜けていくぞ。操れなくなったから出ていくしかなくなったんだね。じゃあこれで全部。いいえ、マダドス、マジムンが集まっていくさ。おいおい、集まって、でっけえバケモンになりやがった。すごい力を感じるさ。近くにいるだけで力が抜けていく。まさか手当たり次第に魂を奪ってやがるのか。そんな関係あらしまへん。姫さん、魔法怒ってるさ。うちの大切な仲間を好きにしてくれた、そのお礼をせなあかんね。せっかくやし、盛大に夏の思い出作りを手伝ってもらいましょうか。みんな行きますえ。おう、行くぜ。おーやー、邪魔、ウルフェンブリッジ。カイ任せるさ、琉球拳アラウンドシュート魔法決めるさ。王子はん、力を貸してくれます？ミラクルマホリン、クルリンパー。お姫さん、もしかして一緒に踊るさ。あれ、なんだお前も来てたのかよ。これはますます踊らにゃ損さ。
やったさ。じゃあ演奏はマコトーに任せるさ。いや演奏しねえよ。はいはい、踊るのもええけど、その前にみんなに渡したいもんがあるんよ。え、なんでだ？本気か？じゃあ仕方ないけどよ。じゃあ私は演奏するさ。はいはい、踊るのもええけど、その前にみんなに渡したいもんがあるんよ。渡したいもの？そや、ほらこないだは迷惑かけたやろ。だから日頃の感謝も兼ねてうちからのお礼や。おお、これ私のぬいぐるみか。すっげーか、いやよくできてるな。デージ嬉しいさ。魔法は器用だね。喜んでもらえたみたいで嬉しいな。かすみはんも喜んでくれたはったし、作ってよかったわ。でもいいのかよ、こんなのもらっちまって。私らは別に好きでやったことだしね。ええんよ、これはうちからの思いなんやから。思い？そうや、みんなが大切や言う、うちの思いなんよ。ありがとうさ、魔法。やっぱり踊るさ。マコトも一緒に、ほら。ちょ、やめろ、引っ張んな。わかった、わかったから。あ、王子はん、待たせてしもうて、堪忍な。これ、王子はんの分のぬいぐるみや。それと、もう一つ、これももらってくれますやろか。うちのぬいぐるみなんやけど、自分で大切にするんもいいんやけれどもな。でもやっぱり誰かに大切にしてほしいんよ。だってほら、思いは届くやろ。王子はんが大切にしてくれたら、うちもこの子も嬉しいなって思うんや。もらってくれます？ありがとう王子はん。いつかその子に魂が宿ったら、きっと王子はんを守ってくれありますよ。ん？うちの分のぬいぐるみ？それなら何も問題あらへんよ。うちにはこのお城のみんながおるし、うちを守ってくれる役は王子はんがやってくれますやろ。Yeah.
ニョロニョロと気持ち悪いやつだな。姫さん、カオリ、こんなやつさっさとぶっ倒しちまおうぜ。まだまだ遊び足りないさ。海に焦がれるこの思い、まとめてぶつけるさ。ぬいぐるみのみんなも見てくれてはります。まことはん、かおりはん、決まっていきます。王子はん、力を貸してくださいな。ブラッシュポアリング、重ね切りだ。てい、でりゃ、海の掃除よ。よし、トラブル解決だ。なんくるないさ。この水着動きやすくて絶好調よ。うん、普段と変わらない。何言ってるさ、普段より布が少ないよ。よく見てごらんよ。それじゃあ行くよ。海に向かって走るさ。一緒に泳いで、その後は歌って踊って、また泳ぐさ。マジム、打ち取ったさ。待っておくれよ、スー、カオリハン、マコトハン。マジムンはまだいるかもしれまへん。向こうの方までしっかりと見ておきましょう。そうだな、姫さん。アーサーたちにこれ以上手を出せねえよう、徹底的にやってやろうぜ。みんなの夏を邪魔するのは許せないね。海を楽しむのは後回しにして、マジムン退治するさ。みんな行くよ。尻尾がざわざわしますな。そこら中から見られてる感じだよ。蛇に睨まれたカエルってやつかな。あたしらがカエルって玉かよ。マジムンどもに見せつけてやろうぜ、カオンの力をよ。腕が鳴るぜ。平和のために。おいおい、さっきのやつより強そうじゃねえか。どうなってんだよ、カオリ。今まで溜め込んできた魂も取り込んでるのかな。丸飲みされちゃいそうだね。丸飲みは怖いどすな。あら、王子はん守ってくれますの。いいえ、うちも戦いますよ。お姫はんも守られてばかりじゃ飽きまへんからな。ブラッシュポアリング、暴れるぜ。重ね切りだ。海の掃除よ。えい、味わいな。覚悟しろよ。ぶっ飛ばせ。おらおら、弾け散れ。サマーオルフェブリッツ、さすがまこと。そうね、ぶっ飛ばせ。ぶっ飛べ、ウルフェンファイト。全力でいる。暴れたら腹減ったな。なんか食いに行くか。さあ行こう。
この迫力、全身が震えるさ。いよいよマジムンも本気みたいだね。でも私たちならなんくるないさ。香織はんの言葉はいつも心強いのすな。ではちょっと真似させてもらいましょうか。なんくるありまへん。それ私も言わなきゃダメか。ああもう仕方ねえ。なんくる姉さん、これでいいかよ。ほらさっさとやるぞ。ついてこれるかな。暴れるぜ。次で決めるよ。一気に行くよ。テンペストブレード楽しもうか。ついてこれるかな。いつまでも覚悟ぶちかますぞ。道を開けな魔物ども。これが三熊流だよ。三熊流奥義アシュラ燃えてきたぜ。ウルフェンファイト戦いを教えてやろう。ナンバーザバロン次で決まるよ。一気に行くよ。テンペストブレード、これが私の剣。やばい、これが三熊流だよ。三熊流奥義恐怖の時間の見てこれるかな。燃えてきたぜウルフェンファイト。これが私、戦いを教えてやろう。ナンバーガーバロン覚悟はできてるね。ミクマリュウ王一気に行くよ。アシュラテンペストブレード、いつまで持つか。これでどう。いつまで切り立てた。これが私の剣。これがミクマリュウだよ。ミクマリュウ王。次で決めるよ。宴の始まりだ。ナンバーガーバロン一気に行くよ。テンペストブレード、当然の結果だ。どうだ、こんだけやりゃ十分だろ。魂たちが空に帰ってくさ。歌って踊って見送るさ。これで安心して海を楽しめますな。そや、せっかくやからもう少し花火を打ち上げましょうか。ミラクルマホリンクルリンパー。うわ、姫さん火力がすげえよ。少し加減しろって。火の粉が落ちてきて、あっちちゃ、水着が燃えちまったらどうすんだ。夏は開放的な気分になるからね。派手に行くくらいがちょうどいいさ。魔法もっと花火を打ち上げるさ。クルリンパークルリンパークルリンパー。ちょ、こら香織、抱きつけんなって。お前も姫さんに協力してんじゃねえよ。はあ、もうったく。まあこういう夏もありかもな。こちらから新たに現れた強力な魔物に挑戦することができます。頑張って挑戦してみてください。水着で動き回るってのもちょっと恥ずかしいな。緊急事態だったとはいえ着替えとけばよかったか。でも日差しがすげえんだよな。な、何見てんだよ。何やらマジムンの様子がおかしいどす。今までよりも横島な気配が濃くなりましたな。見ろよ姫さん、あの壺から人玉みたいなのが出てやがる。なんだか体が重いさ。海の深いとこまで沈んでるみたいよ。どうやら
の人玉が原因のようどすな。うちらの力は抑えられてるみたいやわ。なんくるなくないさ。元気が鳥屋の香りでさえこれかよ。どうやら今までとは違う戦いになりそうだな。全力が出せへんでもやりようはいくらでもあります。そうさ、気合いさ。いや、多分姫さんはそういうことを言ったんじゃないと思うぞ。何にせよこの程度で私らを倒せると思ったら大間違いだぜ。覚悟しやがれ。私とクリスチャンに勝てるかな。あなた言うなら暴れるぜ。負けられないんだ。一気に行くよ。テンペストブレード、くらいやがれ。いつまで持つかな。彼女に意を得てきたぜ。ウルフェンファイト、見てくれ団長。ナンバーバーバロン、悪く思うな。これが愛だよ。次で決める。やばいぞ。お姉ちゃんの愛、スイートサンクチュアリ。行くぞクリスチャン。インフェルノシール、一気に行くよ。テンペストブレード、食らうがいい。やば、受けてみろ。いつまでも覚悟を得てきたぜ。ウルフェンファイト、宴の始まりだ。ナンバーバーバロン、負けられないんだ。暴れないで、この手で守る。インフェルノシール、行くよ。テンペストブレード、叩いて。お姉ちゃんの愛、スイートサンクチュアリ。えい、はっ、宴の始まりだ。ナンバーバーバロン、一気に行くよ。テンペストブレード、燃えてきたぜ。ウルフェンファイト、やっ、叩いて。お姉ちゃんの愛、スイートサンクチュアリ。行くぞクリスチャン。インフェルノシールド、行くよ。えい、飛んでけ。楽しもうか。覚悟しろよ。宴の始まりだ。ナンバーバーバロン、さ、なんか雰囲気が変わったな。気をつけろよ、何か仕掛けてくるかもしれねえぞ。なんだ、また分裂かよ。ゾロゾロ頭数だけ揃えたって無駄だぜ。何匹いようが、おいおい、何匹いんだよこれ、増えすぎだろ。一匹、二匹、三匹、四匹、目がぐるぐるしてきたぞ。いや、数えようとすんなよ。問題あらしまへん。何匹でかかってきてもうちらは倒せへんよ。アーサー、ランスロット、ガウェイン、みんなにひどいことしたけじめつけてもらわなな。すげえ怒ってんな姫さん。魔法は怒ると怖いからね。マコトハン、カオリハン、一匹残らずお仕置きや。お、おお、すがだ、お姉ちゃん負けないよ。一気に行くよ。はぁ、テンペストブレード、カヌと言うな。行きたくて暴れなきゃ。負けられないんだ。燃えてきたぜ。ウルフェンファイト、エイ、ダイス、一気に行くよ。テンペストブレード、くらいやがれ。ファントムテラー、これくらい。行くぜ、忍法
灼熱自殺。何よ、攻撃するな。これくらい倒せ。プリンにしてやれ。私が守るわ。サマーブライトフォース。恐怖どりゃ、行くぜ。忍法灼熱自殺。何よ、これくらい邪魔だ。なんで、何を、熱い、これくらい恐怖を刻みます。任せてください。ファントムテラー、すごいよ。えい、いた、てろりゃ、何よ、そこです。行くぜ。忍法灼熱自爆、倒せ。プリンにしてやれない。全力エールよ、スポンサー。私が守るわ。サマーブライトフォース、かたじってないで。何よ、これくらい、行くぜ。忍法灼熱自爆、どうや、邪魔だ。任せてください。ファントムテラーパンチ。おお、分裂はもう終わり。まだまだいけるよ。100匹でも1000匹でも。いや、そりゃいくらなんでも多すぎだろう。けどよ、どうやらあちらさんも腹くくったみたいだぜ。そうどすな。気迫が耳に、尻尾にビリビリきてます。足が震えて立ってるのもしんどいわ。これがマジムンの本気なんだね。少しでも気を抜いたら魂ごと持ってかれそうさ。ああ、正直怖くてたまんねえ。逃げ出せるもんなら逃げ出してくらいさ。でもよ、腹くくってんのはこっちもだ。どっちの覚悟が上か見せてやるぜ。うん、マジムンがどれだけ強くても私たちは勝ってみせるよ。王子はん、香織はん、マコトはん、そしてアーサーたちも、うちら全員の力を合わせた総力戦とすえ。横断してやろう、ナンバーザーバロン。これが愛だよ。いつまで持つかな。こりゃ死ね。燃えてきたぜ、ウルフェンファイト。こちらへ、どうしよう。横断してやろう、ナンバーザーバロン。じゃあ叩いて、お姉ちゃんの愛、スイートサンクチュアリ。楽しもうか。私が守るわ、サマーブライトフォース。いつまで持つかな。死ね、燃えてきたぜ、ウルフェンファイト。両断してやろう、ナンバーザーバロン。全力エールよ、燃えてきたぜ、ウルフェンファイト。いつまで持つかな。覚悟しろよ。熱い、私が守るわ、サマーブライトフォース。楽しもうか。やばば、死ね。お姉ちゃんの強さ見ててくれた。
まだまだなんくるないさ。マジムンもまだまだって言ってるよ。でも私は負けないよ。ここはデージ私の故郷にそっくりさ。海の青さも生えてる植物も似ててびっくりだよ。これでゴーヤーがあったら最高なんだけどね。結構倒せたんじゃねえか。よく頑張ったな。なんだ、照れんなって。褒められた時は素直に喜べよ。とにかくこの調子で行こうぜ。あたしらならやれるさ。水着で動き回るってのもちょっと恥ずかしいな。緊急事態だったとはいえ着替えとけばよかったか。でも日差しがすげえんだよな。な、何見てんだよ。さすがは王子はんやね。かっこよって惚れ惚れしてしまうわ。マジムーンはまだこちらを狙ってあります。でも王子はんが守ってくれるのならうちは負けまへん。だからうちのそばから離れんといてくださいね。早くみんなを見つけてあげんと。寂しがってへんやろか。不安やわ。王子はん励ましてくれるん？ありがとうな。マジムンだからね。故郷の血が騒ぐんだよ。君もやってみる？大丈夫。私の真似をしたらいいだけよ。まずは集中してイメージするさ。ほら、目の前にマジムンがいっぱい出てくるでしょ。それをなぎ倒すんさ。う、出てこない？集中力が足りないさ。もっと強くイメージするさ。難しい？仕方ないさ。じゃあそこで応援しててほしいさ。君の応援だけはイメージじゃ満足できないからね。じゃあ行くさ。マジムン退治の始まりさ。手加減しないさ。次はいけるよ。マジムンだらけで目が回るさ。フラフラさ。はや！こんなところだね。君にも見えた？よかったさ。でもこれでイメージトレーニングはバッチリよ。応援してくれてありがとうね。そうだ、最後はちゃんと礼をしないと。空手は礼に始まり礼に終わるのが基本だからね。君もするの？じゃあ私と向かい合って。えい！いたった。あは、顔がぶつかっちゃったね。君、勢いよく頭を下げすぎだよ。大丈夫？顔、痛いところはない？ちょっとよく見せるさ。ん？近い？近づかないと見えないでしょ？
ほらほら、逃げちゃダメさ。おでこがちょっと赤くなってるだけだね。これくらいなら冷やしておけば大丈夫だね。じゃあ冷やすために海に行くさ。決して泳ぎたいわけじゃないよ。体が冷えたらまたイメージトレーニングして体を温めればいいさ。マジムン退治の始まりさ。手加減しないさ。私の限界を超えるよ。さあどんどんかかってくるさ。手加減しないさ。えいさんそりゃやこなえいさんそりゃやえいさんそりゃやえい20本もこなえいさんそりゃやえいさんそりゃやピーマーガンガン攻める50本もさ。一気にいくさ。でもあったらいいんだけど、それもイメージで我慢さ。ん？なんか本当に柔らかいさ。あ、君？私、君の膝を枕にしてるさ。これ、イメージじゃないよね。あはぁ、気持ちいいさ。やっぱり本物が一番だね。王子はん、うちに会いに来てくれはったん？感激やわ。ここは綺麗な海やからね。何して遊びましょか？砂のお城でも作ります？うちと王子はんの
未来のお城どす。まことはんに香織はん、アーサーたちを一生懸命探してくれたはる。ええ仲間を持って、うちは果報者どす。早くみんなを見つけてあげんと。寂しがってへんやろか。不安やわ。王子はん、励ましてくれるん？ありがとうな。あ、足元にカリさんが。王子はん、すぐにうちをかばってくれて。ほんに王子はんは男前どすな。香りのやつ、はしゃぎまくってるな。見てたらこっちまでテンションが上がっちまうぜ。そうだ、あっちに見える岩場まで競争してみねえか。な、いいだろ。せっかくの海だってのに、こんなことになっちまうなんてな。さっさとぬいぐるみたちを連れ戻して、姫さんを安心させてやろうぜ。水着で動き回るってのもちょっと恥ずかしいな。緊急事態だったとはいえ、着替えとけばよかったか。でも日差しがすげえんだよな。お？何見てんだよ。やっぱり海に来ると体がうつうつうするね。ああもう我慢できないさ。一緒に踊ろう。ひやささ、ほら、もっと元気に。ぬいぐるみのみんな、大丈夫かな？マホも不安そうだし、早く解決してあげないとね。私たちなら、なんくるないさ。ここはデージ私の故郷にそっくりさ。海の青さも、生えてる植物も似ててびっくりだよ。これでゴーヤーがあったら最高なんだけどね。